新銀行東京への400億円の追加出資をめぐって都議会の議論が大詰めを迎えています。ご覧いただいているのは予算特別委員会の委員会室ですが、委員会は先ほど休憩に入りました。ではこれまでの質疑について都庁記者クラブから伝えてもらいます。はい、お伝えします。委員会では先ほど自民党と民主党の質疑が終わりました。与野党ともに石原知事の責任を正す質問が相次いでいます。企業が再生する第一条件、経営者が素直に過ちを認め周りの意見を聞くことです。我々議員は選挙の時、当選すれば皆様のおかげ、落選すれば自分の力不足を認める。しかし石原知事は手柄は全て自分のもの、そして失敗は他人に押し付ける。これでは仮面の剥がれた裸の王様であり、有能な人間は危なっかしくて石原さんについていくことができない。その点について改める余地はあるのか、知事にお伺いします。何に答えていいか分かりませんがね、東京の行政を預かる者がですね、明確な方針を示し、その実現に向けて職員に資することは当たり前のことです。これ行政の機能から言って、新銀行に限らず都政の課題の解決にあたっては民間の専門家の知恵を借りたりですね、庁内でも議論して専案を成り上げたことにしましたし、今後も同じようにやっていきます。私が一体いつ何についてですね、その成功を自分のものし失敗を他人をつけたか、逆にお伺いしたいですな。野党の民主党は石原知事の責任について追及しましたが、知事から踏み込んだ答弁はありませんでした。一方、追加出資案にすでに賛成の意向を示している与党の自民党からは石原知事をかばうような質問が相次ぎました。知事にとっては新銀行の設立にあたっては出資した1000億円に加え、さらに400億円の追加負担を都民に求めることはまさしく苦渋の選択であるとともに、都民に対して重い責任を感じていることでありましょう。平成16年第1回定例会において新銀行設立にサインを表した我が都議会自民党としても、まさに知事と同じ責任を持たなければならないと思います。我が党の強い思いを踏まえた上で、知事新銀行東京の再建に向けた決意をお伺いをいたします。困難な道ではありますが、今ここで投げ出すわけにいかないんです。是が非でも立て直し、都民のお役に立つ銀行とすることが私の最大の責任と思っております。400億円の税の投入は極めて重いものでありますが、ぜひともぜひとも都民の皆様にご理解いただきたいと思います。中小企業を救うために設立したこの銀行が結果的にこのような状態になった、これはもう都民の皆さんに心配をかけてしまったことは大変申し上げる、深くお詫びを申し上げます。石原知事はこのように謝罪し、再建に力を貸してほしいと都民に理解を求めました。自民党は新銀行について最後に20分ほど質問しただけだったのに対して、民主党はおよそ2時間の質問時間すべてを新銀行問題の追及に充てるなど、改めて与野党の立場が鮮明となりました。委員会ではこの後、今日の質疑後に最終判断を出す方針の公明党、追加出資に反対の共産、生活者ネットの質疑が今夜8時半頃まで続く予定です。以上、都庁からお伝えしました。